はい、POG2025 から26 G1 サラブレッドクラブ関東馬前頭チェックパート2ということで、今回はね、まあ大体募集番号11番から18番までの8頭を見ていこうというところなんですけどね。まあ社大グループの、まあ第3のね、大口クラブっていう、40口のクラブという中で、まあなかなかね、まあ三男のところで、まあなんていうのかな、実績が最初は伴ってこなかったんですが、まあ、近年はね、安定して G1 馬も出るようになってきて、まあそうなってくるとね、やっぱり注目をしていかなきゃいけないところということで、まあ、前頭チェックね、まあ各クラブやっていくわけなんですけど、早めにね、終わらせてしまいたいと思います。というわけで、まずはですね、募集番号11番、レインボーダリアの23、ボバ。父ドレフォン、母の父ブライアンズタイム、募集価格2400万円で、美穂の戸田厩舎。出産時は母の年齢が17歳、母出産時の祖母の年齢が17歳。お母様はエリザベス女王杯の勝ち馬なんですが、まあ結構な大荒れのレースでしたよね、あのエリザベス女王杯はっていうね。まあそんなエリザベス女王杯を勝ったレインボーダリアの子も、まあ一頭も JRA で勝ち上がっていないんですよね。まあ JRA 未勝利。お母さんの勝ちもフロックだったし、まあなんていうのかな、そこで運を使い果たしちゃったのかなっていうぐらいね、出来がよろしくないというか、まあ勝ちに恵まれないというかね、もうそこの一勝分でこう3区まで含めた一勝分のこう賞金をもらっちゃってもっていうぐらいね、微妙な成績で、まあどっちにしろね、母17歳児3区で兄はね JRA 未勝利となってくると、まあ指名とか出資とかなかなか難しいところかなというふうには思ってしまいます。まあ、そして募集番号12番、リフタスフェルトの23、牝馬。父スワーブリチャード、母の父ヨハネスブルグ、募集価格2000万円で、美穂の黒岩厩舎。出産時の母の年齢が7歳、母出産時の祖母の年齢が10歳。祖母の兄金剛力士王は重賞4勝の活躍馬なんですが、まあ、この金剛力士王ってね、ディープインパクトの新馬戦で2着だった馬なんですね。まあ伊崎周五郎がディープインパクトの新馬戦見て、あれはこう過去見た馬で一番強い馬はって言われて、翌日のねトークショーで昨日の新馬戦のディープインパクトって答えたっていう逸話が残ってますけども、言うて2着馬が後に重賞をね4つも勝ってるっていうね、まあ、これがね2着馬がもう勝ち上がってるのにぐらいのねインパクトだったら、ともかく2着馬が重賞を4つ勝っててそれですから、まあ、とてつもないっていう花を添えたのが金剛力士王、まあ、全然関係なかったよ決闘的には。まあそしてね、祖母の3区で JRA 勝ち上がったのがね母のみみたいな感じなんで、まあちょっとね、なかなか狙いづらくはあるのかなというかね、まあ、ちょっとね、祖母からの代というと、勢いが落ちてきてしまってる品系なのかなっていう中で、ちょっとね、POG 的には若干狙いづらくなってしまっている気はしますね。まあ、そして募集番号13番、ハイヤーアプシスの23、ボバ。父ブリックス&モルタル、母の父ダノンシャンティ。募集価格3200万円で、美穂の手塚厩舎。出産時の母の年齢が9歳、母出産時の祖母の年齢が14歳。4親等以内の活躍はなしということでね、まあ、品形を遡るとね、エルハーブとか出てくるんだけれども、まあ、なかなかね、日本に輸入されたこの枝っていうのは、この分、品形っていうのは、結果を出していないということになっちゃうんで、4親等以内に活躍馬がいるいないっていうのもね、一つ足切りのポイントとして、ここ何年か分チェックしてるけれども、まあ G1 勝ち馬で4親等以内はね、みんな活躍馬がいる状態で G1 を勝ってるというくらいのデータはあるんでね、まあなかなかこう血統的には下の方に入っちゃうのかなという気がしています。まあそして募集番号14番、レッドオーラムの23、ボバ。父ブリックス&モルタル、母の父大岩メジャー、募集価格2800万円で、美穂の大関厩舎。出産時の母の年齢が12歳、母出産時の祖母の年齢が14歳。おじタッチミーノットは中山金牌の勝ち馬ってことでね。まあ上2頭も勝ち上がってますしね、堅実な品系。まあ出資される分にはね、大正解みたいなところはね、あると思います。ただ、POG 的にはね、まあ、タッチミノットの金牌ももちろん小馬重賞ですけども、まあ、それも含めてちょっとね、まあ、
なんていうのかな、ちょっと晩成すぎるかなみたいなところあるんでね、狙いづらくはなってしまうと思います。そして募集番号15番、セレスティアルキャットの23、ボバ、父ダイワメジャー、母の父テイルオブザキャット、募集価格2400万円で、美穂の田村厩舎、出産時の母の年齢が12歳、母出産時の祖母の年齢が18歳、いとこのハーモナイズはデルマーオークスの勝ち馬ってことでね、まあ近親は結果を出しているんですけどね、母12歳児の産駒で兄姉が全部見ていってもね、下級条件の勝ちしかない、せいぜい2勝って考えるとね、 POG 的にはそろそろこうなんていうのか、上限が見えてしまった。まあ長く走ってくれるとかっていうね、一口のこう醍醐味とは違って、ダービーまでになんぼ稼ぐかってことで言うと、まあ、厳しいのかなという決闘ですかね。まあ、そして募集番号16番、ピュリティゴールドの23、ボバ、父ルーラーシップ、母の父ゴールドアリュール、募集価格2400万円で、美穂の久保田厩舎、出産時の母の年齢が9歳、母出産時の祖母の年齢が23歳。まあ、お母さんのお兄さんに種牡馬入りしたハットトリック。まあ、ハットトリックなんかね、キャロットのこう代表馬でね、まあ、種牡馬海外輸出の先駆けとなったサンデーサンクなわけですよ。ただね、さすがに母23歳児サンクってなってくるとね、ピュリティゴールド自体がちょっと、そこまで信頼度が高くないのかなという気がしてしまって、まあ、狙いづらい一頭ということにはなってしまう気はします。そして募集番号17番、ディープオブフェイスの23、牝馬、父ハービンジャー、母の父黒船、募集価格1600万円で、美穂の武藤厩舎、出産時の母の年齢が16歳、母出産時の祖母の年齢が7歳、お母さんのお兄さんに、弟にですね、マーチステークスと、まあ、小倉サマージャンプを買ったソロル、祖母の前傾にゴールドアリュールってことでね、まあ、ゴールドアリュール以来のダートの名品形と言ってもいいかもしれないですね。まあ、芝でも活躍馬が出るところ。まあ、ただね、ダート牝馬となってくると、ね、まあ、POG 的には厳しいですし、まあ、お値段的にもね、出来としては、こう、社大グループの他の馬と比べてそこまででもないのかなと。いう感じがしてしまうんでね、まあ、厩舎もまあそこまでですしね、まあ、コンスタントに長く走ってくれることを期待しましょう。まあ、そして募集番号18番、メディッサーニの23、ボバ、父ルバンスレーブ、母の父ゴールドアリュール、募集価格3000万円で、美穂の高柳瑞希厩舎、出産時の母の年齢が8歳、母出産時の祖母の年齢が12歳。これもね、4親等以内ってなってくると活躍馬がいないんですよね。まあ、マッキーマックスとかね、そこそこ目立つ馬は出ている品系なんであれですけれども、まあ、POG でってことになってくるとダート馬ですしね、ダートクラシック路線って言っても、まあ、もうちょっと狙うべき馬がいるだろうぐらいの感覚になってしまいますね。まあ、なのでね、まあ、なんか一口持ってたとかそういうのでもない限りは難しいかなということでね、まあ、今回も8頭ですね、またチェックは続けていきたいと思います。以上、8でした。